はい、どうも皆さんこんにちは、ユージャック代表の佐藤です。今週もまたユージャックチャンネルプレゼント企画のお時間がやってまいりました。本日12月29日日曜日ということで、動画公開直前にね、慌ただしく今現在動画を撮っているわけなんですけども、はい、もう年の瀬ということで皆様いかがお過ごしでしょうか。ちょうど昨日からもう休みに入ったっていう方がほとんどなんじゃないのかなとは思うんですけども、ユージャックの会社の方といたしましても、28日から、1月の8日頃まで、はい、お休みをいただくような形となっております。はい、とは言いましても私はね結構ぼちぼちと仕事が入っておりますので、はい、そちらを消化しながらね、やっていきたいなというふうに思います。はい、ただ多分ね年内の動画はおそらくこれが最後かな。はい、そんな感じがしますね。そんな感じで今年最後の動画はユージャックチャンネルのプレゼント企画という感じでねやっていきたいなというふうに思います。はい、今回は第18回目のユージャックチャンネルプレゼント企画になるわけなんですけども、とりあえず17回のね、応募いただいた方々のコメントを読み上げていきたいなというふうに思います。いつもはね気になったコメント全部ハイライトしていっているんですけども、今回は投稿された順番で回答の方を差し上げたいなというふうに思いますので、一番最初にね応募していただいた方のコメント10件から20件程度読み上げていきたいなというふうに思います。まず最初は一番最初の最初に応募いただいた方は、滋賀県から男性純さんですね。はい、12月22日19時2分動画公開後2分でね、ご応募いただいているということでありがとうございます。はい、次の方はコメントをいただいております。夫婦動画いつも楽しみに見ています。奥さん可愛いですねということで、新潟県から女性かすみさんですね。はい、ご応募いただきましてありがとうございます。はい、今年からね夫婦動画の方もねぼちぼち上げていっておりますので、はい、まだ見てない方はね過去に多分 2、3本ぐらいかな夫婦動画上げてますので、ぜひねビログも合わせるとねもうちょっと上げてるんですけど、キャンプ動画は3本ぐらいね出してますんで、まだ見てない方はぜひ見ていただきたいなというふうに思います。よろしくお願いいたします。はい、次の方です。毎回プレゼント企画に応募していて毎週の楽しみになりました。前回のプレゼント企画解禁賞で念願のサーペントテントを思い切って購入しました。入荷待ちとのことなので楽しみに待っています。今回のプレゼントも当たりますようにということで、青森県から男性わたわたさんですね。はい、いつもご応募いただきましてありがとうございます。今週のプレゼントはね今後ろに見えている、ペーパーログメーカーというふうな感じになってはいるんですけども、たくさんの応募ね今回もいただいておりますね。全部で210件の応募いただいておるようです。今回も解禁賞でサーペントテントをお買い求めいただいたということでね、本当にありがとうございます。サーペントテントが39,500円、まあ約4万円なので半額のね2万円という感じでね、超破格だなこれ。はい、多分今後解禁賞で半額はまあ何かが起こらない限りはないかなっていう感じですね。はい、初回だけの特別クーポンという感じでね使っていただきたいなというふうに思います。はい、次はこちらの方です。冬キャン対策何かおすすめはありますかということで、千葉県から男性ムーサさんですね。はい、応募いただきましてありがとうございます。冬キャン対策何かおすすめということなんですけども、冬キャンということなんで、いかにしてそのダウンを取るのかっていうところがやっぱりね最も重要な部分にはなってくると思います。はい、手軽にねダウンを取るっていうことであれば、多分石油ストーブなんかね電池で点火できる、石油ストーブ、トヨトミさんとかからねたくさん販売されてるんですけども、こういったものを一つ持っていくとダウンはね取ることできるかな。はい、あとはキャンプの醍醐味ということでやっぱり焚き火ですよね。火の取り扱いに気をつけていただきつつ、やっぱりね火のぬくもりを感じていただきたいということで、焚き火台なんかをね一つ持っていくとよろしいんじゃないでしょうか。はい、あとはやっぱり衣類かな、しっかりと冬キャン用の服、はい、こういったものを揃えてもらって、間違ってもね高級なダウンジャケットとかを着ながら焚き火なんかをね、やらないように気をつけてください。はい、火の粉跳ねたらね穴開いちゃいますんでね。はい、次の方です。よろしくお願いします。東京都から男性横っぱさん。はい、こちらこそよろしくお願いいたします。はい、次の方です。毎週楽しみにしていますということで、広島県からもかずチャンネルさん。はい、いつもねご視聴いただきましてありがとうございます。
はい、続きの方です。いつも動画楽しみにしてますということで、東京都から男性クラウチさん、はい、ご応募いただきましてありがとうございます。はい、動画更新ね、今年まあまあ頑張ったかなと思うんですけれども、来年もうちょっとね更新頻度上げていきたいなというふうに思います。はい、次の方です。学生なのでこのマシンを使って節約しながら楽しいキャンプをしたいですということで、鳥取県から女性、アスピーさんですね、応募いただきましてありがとうございます。そう、今後ろに見えているこちらのねペーパーログメーカーに関しては、前回のプレゼント企画の時にちょろっとお話しした通り、焚き火だったりあとは薪ストーブなんかを使用する時に、まあそれをね節約しつつも、まあ、暖かさを保つことができる節約アイテムというようなね位置づけになってくるわけでございます。はい、ぜひねこの機会に手に入れていただきたいなというふうに思います。はい、次の方です。待ってました、ペーパーログメーカー、とても気になっていたので心置きなく応募できます。古新聞以外でどのような材料で作れますか、紙巻きということで、静岡県から男性全力脂肪レモンさんですね、はい、応募いただきましてありがとうございます。ペーパーログメーカーの材質なんですけども、まあ基本はやっぱり古新聞とかの方が最も作りやすいです。はい、あと前回のプレゼント企画の時にも紹介したんですけども、最近ね多分古新聞とか取っ、まあ、古新聞というか新聞をね取ってる方そのものが多分あんまりいらっしゃらないんじゃないかなっていうのが、まあ、正直なところ、ある意味時代錯誤的なアイテムでもあるとは思うんですけども、ペーパーレスのこの時代にペーパーログメーカーみたいな。はい、だけど意外とその紙媒体ってまだ使われてて、例えば、皆さんがねいつも使ってる Amazon、 はい、まあこのチャンネル見てる人で Amazon 知らないなんて人は多分いないと思うんですけども、例えばこの Amazon で商品を買うと、よくね、なんだろう、梱包用紙みたいな、ちょっと薄茶色な、用紙が入ってるんですけども、あれも大体新聞紙と似たような再生紙になってるんですね。はい。なので、あれとかも、もう比較的ね、簡単に、ペーパーログメーカー作りやすいですので、ああいったものを使用するのもおすすめですし、まあ、そもそもの Amazon の段ボール、はい。段ボールはね、正直作るの結構難しいんですよ。細かく、まあ、ちぎるっていうのが結構手間なんですけど、まあ、しっかりちぎってあげて、しばらくね、水に沈めといてあげると、意外とふやけてブヨブヨになってくるので、この状態になったら、一応段ボールでもね、作ることは可能です。はい。ただ、やっぱ新聞紙とかで作ったものに比較して、段ボールで作ったものは比較的早く燃え尽きちゃいますね。これは多分ね、その目がやっぱり粗いっていった部分もあるので、まあ、作れないことはないんだけど、まあ、紙巻きとしての性能的にはちょっと微妙かなっていうところ、逆に火を出したいっていう場合、紙巻きって本来広葉樹みたいな感じで火が出て燃えるっていうよりかはくすぶるような感じで赤熱しながら燃えていくっていう感じなんですね。はい、なんですけども、ダンボールの場合だとどちらかというと赤熱するというよりは火を上げて燃えていく方が実感としては多いかな。うん、まあいろいろなね材料で作ることはできるんですけども、まあぜひねいろいろトライしてみていただきたいなというふうに思います。ただ一点だけ注意しなければいけない点もあって、例えばその使う紙の種類にもよって変わってくるんですが、例えば古新聞とかだと新聞ってインクがたくさん染み込んでるんですよ。はい、なのでそのまあインクが染み込んだ紙をもちろん燃やすと、なんだかよくわかんない匂いがついちゃうんですよね。だからあくまでも焚き火だったり薪ストーブには使用できるんだけど、バーベキューコンロでまあそのもうそれで肉焼いちゃおうぜみたいなのは正直ちょっと難しい。はい、どうしてもねなんか、まあ、に香りが変なその紙臭い焦げ臭い匂いがついちゃうんで、そこはね、おすすめできないです。まあ一応ね取扱説明書なんかにもいろいろ詳細書いてありますんで、もしね購入された方はしっかり取扱説明書読んで、使っていただきたいなというふうに思います。はい、というわけでちょっと長くなったんですけども、次の方です。レジャーシートの再入荷はいつ頃ですかということで、東京都から男性スカイさん、はい、応募いただきましてありがとうございます。レジャーシートなんですけども、今ね、本来うちのレジャーシートって連結タイプで4種類あるんですね。レッド、ブルー、アクア、ナバホっていう4つだけど、まあブルーとアクアと、レッドに関しては正直ねあまりその売れ行きがよろしくなかったんで、今ねほぼほぼナバホ柄に一つに統一しちゃってるんですよね。はい、まあナバホ柄が結局うちしか出していないということで、まあちょっとね変わったレジャーシートが欲しいよって方が
そのナバホ柄のレジャーシートを買っていただいている感じ。はい。次の入荷で入ってくるので、1月の中旬ぐらいには、在庫をまた復活するかと思います。ナバホ柄に関してはね。はい。それ以外の柄に関してはちょっとしばらくね、未定となっております。はい。次の方です。キャンプご一緒したいですということで、栃木県から男性アバチさんですね。はい。応募をいただきまして、ありがとうございます。はい。キャンプご一緒したいということでね、うん、来年ちょうど、来年って言ってもすぐなんですけど、1月2日から、そのキャンプ場、うちのね、キャンプ場を、開拓する許可をいただいておりますので、早速ね、そこ開拓しつつ、もうオフ会とかもね、どんどんちょっと催していこうかなというふうに考えております。はい。ぜひね、続報また期待しておいてください。当たってくださいということで、神奈川県から男性ダイナマンさん、はい、応募いただきましてありがとうございます。ダイナマンさんはね、確か以前一度ね当たってたかなというふうに思います。はい、二度目は果たして当たるのでしょうか。そしたらかなりのね強運の持ち主という感じになりますね。はい、次の方です。紙巻きなんてものがあるんですね。知らなかったです。ぜひとも試してみたいですということで、三重県から男性ハマル翔吾さんですね。はい、応募いただきましてありがとうございます。はい、ちょっと前にね、多分5年、10年前、ちょっと、ってかだいぶ前か、これだと。はい。ぐらいに、その紙巻きを作るマシン自体は、他のメーカーさんがね、実は出してたりっていうのはあったんですけども、まあ、いかんせんステンレス製っていうこともあって、お値段もね、そこそこいいお値段してるんですよ。はい。なので、今回ね、ユージャックの方で、もうちょっと、リーズナブルに、使っていただきたいなということで、結構いろいろ探し回って、作れる工場を、見つけたんですよ。はい。ぜひともね、一度、作って、まあ、どんなもんなんだろうっていうのをね、お試し感覚で作ってみてもよろしいんじゃないでしょうか。意外とね、本当に燃料の節約になりますんで、おすすめです。はい。まあ、冬ね、結構作るの結構厳しいんですよ、実は。水って冷たいじゃないですか、冬。はい。だから夏場のうちに大量に作っておいて、冬、その紙巻きを投入するっていう使い方がね、ベストかなって思います。はい。ユージャックキャンプ場千葉ならぜひ行きたい、オフ会あれば参加したいです、楽しみですということで、千葉県から男性川添さんですね。はい、応募いただきましてありがとうございます。ちょうどね、千葉県の茂原真ん中ら辺、茂原の下になるんですが、睦沢町っていう場所にね、今回新しくキャンプ場ができる予定となっております。次の動画で、キャンプ場の紹介動画を、新年一発目の動画としてね、出したいと思ってますので、ぜひね、ご期待ください。はい。紙巻きメーカー欲しかったんですよ、ということで、長野県から女性アンママさんですね。はい、応募いただきましてありがとうございます。珍しいですね。紙巻きの存在を知ってる方の方がね、多分ね、結構レアだと思いますよ。はい。ぜひね、一度作ってみてください。というわけで次の方です。冬向けにスクリーンタープ作ってくださいということで、兵庫県から男性藤尾さんですね。応募いただきましてありがとうございます。冬向けのスクリーンタープですか。スクリーンタープというと、どちらかというと私の認識の中だと、結構ね、虫除け対策としてスクリーンタープってあるような感じがするんですけど、冬って意外と虫いないじゃないですか。はい。だから逆に、どういうイメージで使いたいのか、具体的にね、冬向けにどういう感じのスクリーンタープがあったら欲しいって思うのか、もしね、希望ございましたら、ぜひ次のコメントとかでね、教えていただきたいなというふうに思います。はい。いろいろね、ちょっと、検討してみたいなと思います。はい。もしね、それが面白いアイディアだったら、実際に検討してみたいなというふうに思います。はい。次の方です。この製品は目から鱗でした。弊社で使用する、コピー用紙ですが、メモ以外に、使いようがなく、コピー機等で再利用すると目詰まりの原因になるため、紙が溜まる一方でした。プレゼント企画に外れたら Amazon で買います。良い製品をありがとうございます。ということで、滋賀県から男性スナチチャンネルさん。スナッチ CH さん、多分スナッチチャンネルさんかな。はい、応募いただきましてありがとうございます。そう、コピー用紙、うちの会社でもシュレッダーとかやっぱ使ってるので、このシュレッダーのゴミを紙巻きにできるのかって言って試してみました。で、結果から言うと一応ね、作ることはできましたね。はい。ただコピー用紙ってあんまりあれ水吸わないんですよ、実は。で、
どちらかというと撥水性がちょっと強めになってくるので、なんて言うんでしょうかね、水が吸わないのでその粘着しない、接着されない、かゆみ巻きとして最終的に成形されにくい、ボロッとこう欠けちゃうようなね感じのも結構見受けられたんで、ちょっと作るのにはねあのコツがいるかもしれないですね。場合によっちゃもしかしたらどうなんだろう、試してないんですけど、なんか洗濯のりなんかちょっとだけ混ぜてね作ってみたりとかしたら、まあ結果どうなるかちょっと責任を持てないんですけど、いい感じにつながるのかな。ぜひいろいろちょっと皆さんの方でもね実験していただいて、メーカーの方にフィードバックいただければ、もしかしたらその功績を取扱説明書とかにね盛り込めたら面白いかな。はい、次のプレゼント企画で欲しい商品がキャンプオフ会参加券ということですね。はい、承知しました。次の方です。ペーパーログメーカー楽しみです、チラシとかでもいいのでしょうか、ということで北海道から男性ブックワームさん、はい、ご応募いただきましてありがとうございます。ちょうど20人目ということですね。はい、チラシでも、作ることはできるんですけども、先ほどのコピー用紙と、ニュアンスはちょっと近くて、その紙自体がしっかり水を吸収しないとどうしてもね粘着が悪くて欠けやすくなっちゃいますね、ブロックが。はい、なのでそこだけ注意してもらうか、もしくは何かしらその洗濯のりを使うなどの対策を取ればワンチャンいけないことはないかもしれないです。はい、ぜひねちょっと試してフィードバックください。はい、そんな感じでちょっとコメントの読み上げがねこの程度とさせていただきまして、早速抽選の方をしていきたいなというふうに思います。はい、今回210名のご応募となりますので、2番線から211番線の中から同じ数字を除外して1個だけね乱数をチョイスしていきたいなというふうに思います。はい、それでは皆様ご準備はよろしいでしょうか。はい、早速ね抽選を行っていきたいと思います。今週の当選者の方は、はい、110番さんですね。ちょうど真ん中ぐらいか。残念ながら今日コメント読み上げた方に当選者はいらっしゃらなかったですね。はい、当選者はこの方です。最近ソロキャンプに興味が出ております。そうなると手頃なサイズのテントが、サーペントいいですよね、ということで、愛知県から男性会社員の504ロイさん、はい、ご当選おめでとうございます。今後ろに見えておりますペーパーログメーカーね、こちらご当選でございます。はい、はい、今回当選いたしました504ロイさんにつきましては、後ほどメールアドレス宛に当選メール通知メール送らせていただきますので、そちらに、住所やお名前等のねご返信を持って、注文商品の方ね発送させていただきたいなというふうに思います。で、ご返信いただいた後、メールは多分今年度中に送ると思うんですけども、商品の発送につきましては、1月の9日以降ですね、会社の営業が再開し次第、順次発送の手配かけさせていただきますので、その点だけねご了承いただければと思います。はい、メール付着多いですので、迷惑メールフォルダも含めご確認をよろしくお願いいたします。ということで504ロイさんご当選おめでとうございます。はい、そんな感じで続きましては、次のプレゼント企画の発表をしていこうかと思います。第18回目のユージャックチャンネルプレゼント企画の商品発表ですね。はい、ただね、私ちょっと今日も、何を当選商品にするのかちょっと考えていなかったんですね。で、ちょっと今一瞬思いついたのが、先ほどスナチチャンネルさんがおっしゃってたキャンプオフ会参加券っていうねプレゼントを希望されていて、もう一人確かねキャンプご一緒したいですって方いらっしゃいましたね、アバチさん。はい、今回ちょっとコメント読み上げた中に2名キャンプ系が一緒にしたいというね、方いらっしゃいましたので、いよいよもってちょっとオフ会やってみようかなっていう感じしてきましたね。はい、まあ、プレゼント企画でやるオフ会っていうことなので、まあ、オフ会なのか限定的にするべきなのかちょっとわからないんですけど、まあ、どうしようかな。ちょっとパッとねアイデアが今すぐには思いつかないですね。一応次回の動画で、キャンプ場の紹介動画
とは言っても現状まだ荒れ地なんですよね、まだ草刈りとか、まあ、木の剪定とかね、いろいろやるべきことは残ってはいるんですが、すでに、まあ、水道はある、水池塔じゃないですよ、ただの水道はあります、はい、あと、トイレもあります、はい、で、まあ、近くにお風呂入れる場所もあります、徒歩圏内にありますっていう感じで、キャンプしようと思えばワンチャンできちゃう環境なんですね。で、ちなみに言うと1月の4日5日にその予定地でうちらユージャックの社員だけで、キャンプをする予定が実はあるんですね、はい、で、ちょっとそこはあくまでもテスト段階なので、皆さんちょっとご招待するには至らないんですけども、まあその後ぐらいで、そうだな、1月の末ぐらいかな、もしくはまあ2月の初旬ぐらいのぐらいにちょっとね、キャンプオフ会をやってみたいな、その今度ね、キャンプ場としてオープンする前に、はい、まあ、で皆さんからちょっといろんな意見も聞いてみたいなっていうのもあって、まあいろいろねちょっと取り入れたいなっていうのもありますので、そのキャンプオフ会に参加できる権利っていうのを、今回のプレゼント企画の景品とさせていただこうかな。どうしてもちょっと遠方の方だと、まあ、厳しいよっていう方も多分ねたくさんいらっしゃると思います。はい、多分ね、今回応募していただく方っていうのは千葉県近郊がメインになってくるのかなと思うんですけども、もし今回のそのキャンプオフ会に当選された方には、まあ、もし希望があれば、ユージャックの方から一式キャンプ道具すべて無料でお貸しいたしますので、まあ、そちらに泊まっていただいてもいいですし、それであれば遠方からねフラッと来て人数が多くなければ、一緒に車で行ってもいいですし、まあなんかレンタカーかなんか借りて、来てもらってもいいですし、で場所が先ほど言ったように千葉県の睦沢町っていうね、ちょうど千葉県の真ん中ぐらいにある場所になるんですけども、まあ、正確な場所はねまた次の動画で発表いたしますが、はい、まあ、ここでの予定というふうになりますので、このキャンプオフ会に参加できる権利っていうのを今回のプレゼント企画の商品にしようかなというふうに思います。まあ行ける行けないはまあ別としてね、どうなんだろう、どのぐらいの方がオフ会やったら来たいなって思ってくれてるのかな、わからない、うん、まあそれも含めてちょっと今回のプレゼント特殊なものという感じでね、新年一発目やっていこうかなというふうに思います。何名ぐらいかな、別に10人ででも20人でも入れようと思えば入れられちゃうんですけど、キャンプオフ会というか、もしキャンプオフ会に参加されない方、参加できない方は、例えばねその一泊無料券みたいな感じ、はい、キャンプ場が4月1日ぐらいにオープンを目指してるわけなんですけども、まあ、4月1日以降キャンプ場がオープンした後、まあ、一泊ね無料で泊まっていただくことができる券としても使用できるようにしましょうか。はい、それだったら一応まあオフ会そんなに人数多くなくていいと思うんで、まあ、5名を当選の人数とさせていただきます。はい、まあ5組ですね。はい、まあ、可能な限りご自身のキャンプギアを持ってきていただいたりしていただきたいわけなんですけども、あとはまあすぐ隣にねスーパーもコンビニも何でもありますので、食材とかはまあそこで調達できますんで、まあ皆さん持ち込みでね、なんかオフ会的なものをやっていこうかなというふうに思います。はい、というわけで決まりましたね。第17回プレゼント企画の商品はユージャックのオープン前のキャンプ場でオフ会できる権利、はい、これを5名様に差し上げたいなというふうに思います。はい、1個だけ注意点としては、今回のプレゼント応募企画の解禁賞に関してはもし行けない方が当たっちゃうとちょっと困っちゃうので、もしそのオフ会とかに特に興味ありませんという方は、今回のプレゼント企画に関しては、ご応募いただく必要はございません。でこれに関してはカウント解禁賞にもカウントいたしませんので、はい、そこだけねご安心いただきたいなというふうに思います。はい、というわけで、ひとまず1月の3日金曜日かな、はい、ここに向けてキャンプ場紹介動画をちょっと準備しておきますので、まあ今現状ちょっと荒れ地なんですけどね、はい、まあどんな感じの場所なんだろうっていうことを皆さんにねご報告差し上げたいなというふうに思います。そんな感じで本日の動画はいかがだったでしょうか。本日の動画が良かったよという方と、今後もユージャックのプレゼント企画続けてほしいよという方はぜひグッドボタンをよろしくお願いいたします。
あとチャンネル登録がまだの方は右下の赤いボタンからチャンネル登録を押していただきまして、その貼られるベルのマーク通知設定もオンにしておいていただくと、プレゼント企画の見逃しございませんので、こちらもオンにしておいてください。それとあと合わせましてこちらですね、はい、ツイッター、インスタグラムやっておりますので、こちらも合わせてフォローよろしくお願いいたします。それと合わせましてこちらも、はい、インパラキャンプのブログ、毎日キャンプ系の記事更新しておりますので、こちらも合わせて読みに来てください。それでは皆さん、良いお年をお迎えください。